タラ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 ティレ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 ティバナナが一本ありました。青い南の空の下、子供が二人で取り合っこ。バナナがつるんと飛んでった。バナナはどこへ行ったかな。バナナバナナバナナ。はい、皆さんこんにちは。今日はグダグダ料理教室の第96弾ということでですね、はい、今から、始めていきたいと思うんですけれども、はい、まあね、この時期、まあ、夏休みということで、子供たちも、ね、ちょっとお家でのんびりとっていう環境であるご家庭も多いかと思います。でそんな時に、今日はね、子供たちでもちょっと楽しくお料理に挑戦してみようかななんて時にね、まあ、もちろんあの安全面とか考えて、あの途中ハンドミキサーなどをちょっと使用しますので、お家の方と一緒に、やっていただければいいかなとは思うんですが、子どもたちがねちょっと楽しく、お料理を学べるようにということで、まあ夏休み特別企画ということで、まあ、本当に私のミミクソのたまりそうなお歌で申し訳ないんですけれども、ちょっと歌ネタをなんかをね交えながらちょっと楽しくやっていこうかなと思います。はい、ということでですね今日は何をするかと言いますと、バナナシフォンケーキを今から作りたいと思います。はい、材料ねこんな感じだと書いたんですが、はい、バナナケーキの材料紹介をしたいところなんですが、まずね一つ注意点がございます。早速ですが、はい、これ卵白をあのメレンゲにして使いますので、その工程をまず一発目にしないといけません。で、あの他の材料を揃えるより先にこのメレンゲ作りを先にするっていう感じになるんですけれども、一つ注意点として、ここにサラダ油とあるんですが、絶対にこの卵白と砂糖を泡立て終わるまでサラダ油等の油ものは触らないでください。どうしてかと言いますと、卵白というのはあの油分、油分がね混ざってしまうと、もういくら頑張っても絶対に泡が立たなくなってしまいます。ですので油は絶対にこの A の材料、卵白と砂糖が、泡立て終わってから計量するようにしてください。はい、ですので、まあちょっとこの材料紹介ですが、黒板を使ってまずパート1ではやっていって、随時材料紹介しながら工程を進めていって、はい、ちなみに、はい、歌ネタを交えながら6段階で撮影進めていこうかなと思います。はい、でパート1早速いきますが、じゃあまず材料紹介を、全体の材料紹介ですね。で今日は、18センチ の、 あのシフォンケーキの型ですね、これを使って焼きます。という1台分ですね。はい、では、まず材料、まずメレンゲを作ります。なのでこの A の材料ですね、卵白が4個分、それから、砂糖が 30g です。でこれを泡立て終わるまで絶対に油とか牛乳とか他の材料は触らないということを頭に叩き込んでおいてください。はい、で次に、卵白が泡立ったら次は、はい、B の材料ですね、卵黄4個分、砂糖 40g ですね。はい、これをあの白くなるまで一生懸命、また泡立てていくんですけれども、はい、それが終わりましたら次、薄力粉 70g、ベーキングパウダー 3g、はい、それから、で、ここでいよいよ牛乳ですね。牛乳 40ml とサラダ油 20g を計量します。で、それで、
これで生地作りの時にバナナを1本ですね。今日はですね、160g ほどのものを使いますが、まあ、手元にある大きさのもので構いません。これをね、生地作りの途中で粉ふるいの前あたりでちょっとぶっ潰して入れていきたいと思いますので、はい、そんな感じで、じゃあ材料紹介ちょっとざっくりさせていただきます。ちょっとね、実際の材料がね全部計量できないので分かりづらいかなと思いますけれども、よいしょ、まあ、じゃあはい、それではですね、まずは、よいしょ、では卵白をまずパート1では泡立てていきたいと思います。見えるかな、これで見えるかな、ちょっと見づらいかもしれませんけれども、透明なボールが1個しかないのでちょっとこの大きいのでやらせていただきますが、今からね、このメレンゲ作りをしていきたいと思います。はい、それではじゃあ早速グダグダね言っていてもしゃあないので早速やっていきましょうか。はい、ではですね、少々長くなってしまうかとは思いますけれども、パート1で一気に、メレンゲ作りをやってしまいたいと思います。はい、それでは早速、始めます。でね、このようなハンドミキサーウィーンってやったら泡立てるやつですね、これを使用しますので、お子様が挑戦される場合は、お家の方はね、安全、やはり怪我とかしてはいけませんので、お家の方が見ていてあげるようにしていただければいいかなと思います。はい、では、ね、またね、まあ、お家の方がこの工程をねやってあげるという感じで、まあ、安全に進めていっていただければいいかなと思います。はい、では、あ、ちょっと待ってはい、では私は自分でやってみます。で、ここでまたね、やりやすい方法、疲れない方法なんですが、これボールを斜めにしてこのような感じでやると、これがね、手が疲れません。なのでこれでやっていきたいと思います。はい、いきまーす。
じでね泡立ってきましたね。じゃあちょっとここでね砂糖を入れてまたさらに泡立てていきたいと思います。砂糖 30g ですね。はい、こんな感じかな。もうちょっといくかな。はい、こんくらいでいいでしょうかね。はい、で卵白が泡立ちましたので、よしよかろうか。ちょっとね角が立つぐらいまで泡立てばいいかなと思います。はい、でハンドミキサーはちょっと危ないので、やり終わったらすぐ電源を抜くという感じで、よし、ちょっと抜けるんでしょう。はい、これね、ここについたやつもちょっと落として、よし、いいかな。はい、オッケー。はい、これで、メレンゲですね、メレンゲ作りが完了しました。でこれはね後ほど使いますので、置いといてください。はい、それでは、少々長くなりましたが、パート1を一旦終わりで、次パート2に続いていきたいと思います。